学びのベイビー乗り物パズル始まるよ。早速始めよう。まずはこれだよ。これは飛行機だよ。飛行機はどこにはまるかわかるかな？ここかな？違うみたい。じゃあこっち？こっちも違うね。じゃあここだ。よし、合ってたね。それじゃあ次のピースに行くよ。次はこれ。これはパスだね。パスはこっち？違うね。じゃあこっちかな？こっちも違うね。じゃあここだ。やったー。合ってたね。じゃあ次のピースだよ。これはタクシーって言うよ。タクシーはどこかな？ここじゃないね。こっちでもないし。そう、ここだね。じゃあ最後。ゴミ収集車。ここじゃないな。じゃあこっち？こっちも違うね。じゃあ最後。ここだね。よし、全部できた。今回出てきた乗り物は飛行機、バス、タクシー、ゴミ収集車。どれもかっこいいね。これで動画はおしまいだよ。チャンネル登録よろしくね。バイバーイ。